なでかいんだよ。かわいい。いや面白かったよね。そんな悪いことしたら何してんだよ。Attention. Attention. Attention. どうもてつです。さあ今回の企画は卒アルを見せもう来ました。マジでやる。何これ。卒業シーズンということでいい企画だろこれ。そっか。いい企画だよ。みんなもちゃんと持ってきた。持ってきた。俺なんだったら小中高幼までたまる。も小中しかないな俺。俺も小中しかなかった。俺幼小中だ。事務所に入る前だったりとか。本当に知らない部分が知らない。だからさ俺らもキテレツのさ1年を迎えたわけじゃん。そうですね。もうキテレツ迎えてからのことだし大体分かってた。わかりますね。じゃなくて過去をやっぱお互いのもっとパーソナルな部分を知っていかなきゃ俺らの中っていうのは深まらないわけ。はい。なるほど。だからここで一挙ちょっと恥ずかしいけど卒アルを大公開しましょう。いや何クラスある？お、かわいい。これ？いた。でもまあ変わってないよね。これ小学校でしょ。そう入ってんだよ事務所に。入ってる。親友だよ親友。誰と一番仲良かったの？当時は加藤君とか仲良かったけど。いや言ってちゃダメだよ。小学校6年生楽しかったな。どういう子だったの？なんか事務所の時とキャラ違う。一緒だったと思う。あんまりそんな騒ぐタイプでもなかったし。これね。こういうのこれね対水木？多分全部俺。いやちょっと見ようよ。全く。待って。わざと遅刻したりして面白かったよね。そんな悪いことしたら何してんだよ。何？ちょっとこれちょっと。やっぱかっこよかったんじゃないかやっぱ遅刻って。水木でも面白いキャラだったのかね。これってほら。今まで仲良くしてくれてありがとう。いろいろ大体いつも面白かったね。すごい。大体だ。大体。全然でも喋る感じでもなかったと思うんで。だからよくわからないけどいろいろありがとう。喋らないからどういう子なんだろう。ランキングコーナーとかあるよ。水君のクラス。将来スポーツ選手になりなりそうな人ベスト3入ってない。将来ファッション関係の仕事に就きそうな人入ってない。将来写真になりそうな人入ってない。将来お金持ちになりそうない。結婚入ってない。花が似合う入ってない。夢が叶いそうな人入ってない。やばいよな。いやなんか入ってるよ人。グルメになりそうな人入ってない。芸能人になりそうな人。いるね。楽しいじゃん。すごいじゃないですか。もうちょっとずるいけどね。いや入ってもずるい。ラン入入れちゃダメだよ。俺文集あるんじゃないかな。文集ちょっと読もうよ。いた。読みます。僕の将来。僕はあまり先のことは考えないので将来のことは考えたことはそんなにありませんでしたでもせっかくの卒業文集だから記録として残せるので将来の夢を考えてみようと思います。まず来年のうちに叶えたい夢は宙返りをできるようになること、できましたか？できてないんじゃないかな。中1はまだ。小学1年生でバク転できるようになり3年生ではバク転5連続できるようになりましたがその後なかなか体操の練習に行けずバク宙がちゃんとできるようになれませんでした。だから来年は必ずバク宙ができるようになっているとそれが僕の夢というか目標です。そしてかなり飛ばして10年後22歳なので完全に大人です。完全に今の自分ではどんな風になっているか分かりませんが努力が報われて幸せになっていたいと思いますめちゃめちゃ俺だけどこの時から変わんないね。変わんないわ。でもマックスでだって仕事行ってた時でしょ。あんまり乗ってないんじゃないかな。行事系にあんまいないかもね。おいだいた。いや水木確かにちょっと一時期毛量やばかったこの時一番。いやでもまだ少ない方よ。時代感じるよね。斜めの方かとね。足目がかわいい。いいじゃん。でもこれしかない。中学はやっぱ寄せ学とかないね。多いね。堀越クラス10組以上多いね。そんなめっちゃいるんだ。トレイトもういやかっこいいよもう普通に。本当だ。橋本いるわ。橋本おっさんいる。これで一クラス。そう少ないね。ここだけしかなかった。教室これ。そんな感じなのすごいね。見た。本当だ。いやでもいいクラスだったこの時は。これぐらいってことか。いやその小学校から俺すごいちゃんと何も変わってない。卒アルも置きに行ってんだ。いやすごい。
井上瑞希小学校の卒アルですね。将来なりたい職業。押して違います。早いから。これむずいと思う。クレープ屋さん。違芸能の延長にある。う。ない。警察官。違う。オリンピック選手。惜しい。あ、機械体操。惜しい。マット。平均ない。鉄棒。なんでだよ。あ、わかった。内村航平さん。正解。当時めちゃくちゃ機械体操選手目指してやってた同時並行でやってた時期でもあったから多分書いてたんだと思う。めちゃくちゃ好きだったねその時は。太鼓個人写真。おー、一緒だわ。太鼓って可愛い。いや周りのこと比べたらだいぶ大人。でかいんだよ。でか骨格がもうだいぶ形成されてるね。そう。ドッドッジジボボールクラブールクラブ保健委員会だ。あ、これ。どれ。ああ、いや満前列じゃん。強かったんじゃないの当時。そう。優秀だった？優秀だったこれ。エースアタッカーだったから。保健委員会。あ、俺好きだったこれね、こそうね。入る前だもんな別にな。同じ委員会。だから距離が空いてるの。距離が空いてる下にしてるよお前。再現するとちょっとこんぐらい空いてますね。ちょうど。そう。これはこの写真撮るっていう時に俺教科書忘れてこの子に教科書貸してもらってた。お前こんな時に恥ずかしい。大事な時。そう読んで自分で。あ、自分で読んだ。ちょっと待って。それは熱いわ。いや自分で読もう。待って。いや自分で読もうよ。ちょっと待って。小学校の飯。心込めてねちゃんと。これ見て。ちょっと特定されちゃうとこだけ。そうね。ありがとう題名。お、いいじゃん。なんで立ったの？試合時間はあと1分。〇〇チーム対〇〇僕たちのチーム。僕たちは今負けている。でもここから巻き返す絶対に。応援も頑張ってくれる中逆転をかけてキャッチを試みたが国語の先生直しすぎだろこれ。小学生の文章じゃねえよこれ。俺ハイスクールミュージカルの3かと思った。いよいよ決勝進出をかけた戦いが始まった。たった5分の勝負だから負けたら終わり。だけど勝つことだけを考えようと思った。しかし今回も勝つことができなかった。あと1本のところで届かず。チーム全員が涙を流している。初めて全員が涙を流した。それだけみんな悔しかったんだと思うともっと涙が出てきた。初めての表彰式は嬉しいような悔しいような不思議な気持ちだった。後日振り返るとだんだん嬉しい気持ちが大きくなってきた。そう思えるようになったのは仲間がいたからだ。仲間と共に本気で戦ったことが何よりの財産だ。だから僕はそんな最高の仲間に言いたい。ありがとう。いや何回直された？めっちゃすごくね。いやこれが本当にお前だとしたらどこに置いてきちゃうんだよ。国語力どこに置いてきたんだよ。もうあと寄せ書き。変わらないな。太鼓の話いつも面白くて楽しかったよ。ね、クラスの中で面白い話をしてくれてめちゃとか。くちゃもう中心にいたんだよ。ね、いいね。確かに。これだ。あ、もういいね。めちゃめちゃ太鼓ですよ。もう変わってないデュね。エットとかで見るような。でもちょっと太ってるの。侍の直前ぐらいか。そうだね。休んでた本当に。あ、休んでた。あ、いないね。いやー、いや、いい文春ですよ。いやそんな俺に文才があったとは。ね。プロフィールかな。あ、名前佐々木太鼓。趣味特技ダンス。小さい頃の夢。たこ焼き。本当に冷凍のたこ焼きが大好きすぎて、たこ焼きになりたかったね。小さい頃はね。小さいすぎてなりたい。そうなりたかったもうたこ焼きに。食われたおしまいだよそんな。で最後最後ククラスみんなの一言。また会う日まで。お前おもろいわすごい文才発揮する。これです。こういう写真撮これ？そう。すごっ。ドセンターや。本当だ。もうだ今にもプリノベル始まりそうだ。いやね。ああ、可愛いわ。やんちゃそやんちゃだね。これはここにいます。何クラブだったんですか？あ、放送。へえ。放送ってなんなんだ仕事どういう内容だっう。お昼のた？やっぱりあった。給食？そう早く食って。いや違う、放送室で食えるの。それが好きで言ってた。へえ。それ珍しくない？先生がいない空間で。マジ？そっちで食べて
曲流したりする。そう好きな曲流せる最高だよ大で阪。エルレガーデン流してたな。小学生でしょ。渋いな。流行りの J-POP 流してた。ロジブラ流してた渋い。頼むから流行りの J-POP だけ流してくれ。プロフィールね名前バースで好きなタイプひどいこれ。ひどいですよこれは。これ最悪です。見た目が可愛い人。面食いか。可愛い人でいいのに。見た目が共通しちゃってるもう容姿。将来どんな風に暮らしたいか。友達と同居いい友達。でも今からでも全然間に合うなりましょう。これでも叶えた方がいいよ。叶えた方がいいよ。そうだよ。文集。あち文集ちょっと読んで。思い出系書いてるの。そう思い出系とかあったあ、来た。長いんだよ俺結構長っこれからこれとそうめっちゃ多いすげえなこれ。本当に読むこれ長いよ小学校6年間の中で、一番思い出に残ったのは運動会の組体操です。僕の小学校では6年生は必ず組体操をします。僕たちは6年生になってからすぐに練習を始めました。まずは一人技です。一人技はみんなすぐできるようになりました。しかしみんなでタイミング合わせてやるとなるとなかなかできなくて苦労してました。次は二人技です。複数人の技などは2人で息が合わずずれてしまうとできないので最初はなかなかできませんでした。二人技では特にみんなで倒立とサボテンに苦労しました。サボテン懐かしい。懐かしいね。サボテン知らない？嘘サボテン自らやろう。いや、それ肩、それ。で左に乗っけるんじゃないっけいや、それ肩、いや、肩車や、これ。じゃあで下ろすんだよ。これ乗っけて気をつけてよ。立って水木で手こう飛行機こうやってやんなきゃ。こうだよ。わかんないよね。いややってないわ。あこんやったやった。ちょっとはしょるね。ずっとこういう感じだから。よね。最後の締めは3段タワーです。6年生全員で6つのタワーを作りました。でっかいですね。そう、僕は一番てっぺんの部分をやりました。練習では失敗をして何度も落ちたので緊張しました。時代だね。もうないんだよだって今。ない。それでも最後なので失敗を恐れずやったら成功しました。あの時成功したのは本番に向けてみんなが一生懸命練習し毎日一生懸命筋トレして今と同じようなこといたからと思いますからだからこれからも何事には一生懸命取り組もうと思いました。素晴らしい。素晴らしいよね。あ、いた。これじゃない。俺一瞬で分かったわ。本当だ。当時この髪型やってたよね。外跳ねしてる。感じるな。でもやっぱいないもんだ、この跳ねてる人。確かにこれです。ああ、でもまあレイヤーだ。ぽいぽい。少年だ。1年間ありがとう。レイヤーのすることはいつも怖くて面白かった。恐れられてんだね。いいこと言ってくれてるよ。いつもクラスが盛り上がるよって。ああ、いわムードメーカー。ほらいつかテレビでバンバン出てるの見るのが楽しみだ。ありがとうでしたとかさ。いいじゃん。目指せナンバーワン担任からもらってますよ。こちら中村レイヤの卒業アルバム、小学校の卒業アルバムとなっております。もしも願いが叶うなら〇〇が欲しいとレイヤは回答しています。さあ何がこれはレイヤが覚えてる？覚えてるしちゃんと欲しかった。太鼓わかる？聞いたことある？フォース。ありそう。マジでありそう。フォースはマジある。なるほどね。違います。違うか。ただ考え方というかは大きくはずれてないです。レイヤっぽい。謎の絵があるじゃん。あれヒントです。あれね枠じゃないのあれ。枠はみんな好きに描くの自分で。かなり大きいヒントです。体の一部。尻尾。正解。正解です。尻尾が欲しい。ドラゴンボールも好きで当時サイヤ人の尻尾に憧れてたのずっと。なるほどね。で絵とか描いたりとか勉強した時ももう一本腕みたいに使えるじゃん。大城くんね。そうあと可愛い普通に尻尾。いいかも。可愛い尻尾がね。怖いよ。俺はこれ。あいいじゃん。なんか服装だ。なんか納得いってないでしょ。この小学生の撮時は影にマジ笑ってた記憶がないもんマジで。何クラブだったの？俺ね科学クラブ。ああ大将だ俺料理とかするのとこっからなんだよ。なんかべそうなんだっこ飴とか作るの好きで。全然楽しくなさそう。いや楽しい。これで俺の精一杯寝る。プロフィール大将趣味マインクラフトモンスト。そうなの。ゲームばっかやってる。10年後の広いですよ大将さん。ちょっと冷めないと思ってます。
神どう慣れた？どうもう12時経ってる12時経ってる十分なったもう神。いや全然。なんでこういうこと書いちゃうんだよね。神とか。でもほら同級生細胞を生み出すとかさ留学したいとかさ獣医さんとかね。子供関係の仕事 YouTuber って書いてる子いるよ。本当だ。お前だけで神とか書いてるんだよ。いやいやそんなこと。大丈夫浮いてなかった大丈夫書くの大丈夫めんどくさかったね。絶対打ちたいでしょ。寄せ書き寄せ書きね。何し思い出ができたよ。できてないだろその書き方のやつ。なんか冷めてないずっと。お前小学生の時から連勝系なの。いやいやこれ作文ね。これなんだっけ、思い出を多分全員書くんだよ。その学校の非常に良くないですか。僕はまあ自分のねなんちゃら小学校に来てからの3年間でも転校してきたの。途中が入ったのよ。そう。転校してきて連勝してんの。めちゃくちゃだって途中が最強キャラみたいな。とても印象に残ったことがあります。それは6年生の時の全校遠足です。そしてその全校遠足でとても大切なことを学びました。それは責任感を持つことの大切さです。みんなで楽しくおしゃべりをしながら歩いていたら1年生の男の子が突然列から離れて道路に飛び出してしまったのです。それを見た僕はとてもゾッとしました。なぜならもしその時ちょうど車が来ていたら大事故になっていたに違いないと思ったからです。そして僕はその1年生の子に列から飛び出してはいけないと言い聞かせました。言い方やだ。注意とかじゃない。でも僕はそれだけでは聞かない。それだけでは聞かないと思っていたので、その1年だけではなく他の学年にも気を配って学校に戻るまでの道のりを進みました。そういうことね。よかったよかった。びっくりした。でさらに別に追撃したわけじゃないね。追撃してない。全校遠足で学んだ各自に果たすべき役割に責任を持つということは僕の普段への生活の中の家事やお手伝いの時などに活かせると思います。なのでこれからは自分に課せられた役割が何であるかを考えそのことに責任を持って行動できる中学生になりたいです。お前ずっと責任の話社会人始末書じゃんお前だけ。いた。でも知ってるわもうこの大将は。このもうねかっこいいねやっぱ大将。いやもう恥ずかしい。白いなやっぱ。白いわ。笑ってんじゃんちゃんと偉いじゃん。笑った頑張った。でも楽しそうな瞬間あんだよ。これ。これメガネメガネかけてる。これ。そうでこれ以降多分ねこれ以降マジで一回も笑ってない。いやマジで。何があったんだよ。この時にね。なんかねなんなんだろうね。いた。かわいい。かわいすぎる。おかっぱや。でもいや中学生くらいの時までこんな感じの髪型だった。俺こんな感じでずっと髪の人だもん。襟足が長いんだよ。本当だ。ぴょんとすでに。これなんかね歌をね披露するみたいなのがあってね。これ俺。なんかお遊戯会とかやんなかった？やったやった。踊るやつね。そう。どこ？いた。でも見たことあるもんね昔。そうこの辺はもう普通だね。これも入所してる？してる小5入所だもん。で6年間もうクラスが1回も変わってないのこれ。なるほどね。ずっと一クラス。そっか。そうだからむっちゃ仲良くなった。確かに全員が。これダンスクラブで。ダンスクラブだったんだ。いた。男行ってめっちゃ恥ずかしかったんだ。こういう男一人に来てめっちゃモテるじゃん。全然モテもう3だって40人いないから一クラス。なるほどね。男女10何人しかいないから。俺。おタイトルまず僕の夢。はい夢ね。僕の夢は第4志望まであります。めちゃくちゃ。第1志望はこのまま順調に進んでいきデビューして日本を代表できる世界的なアイドルになることです。楽じゃないことは分かっていますが、うんちゃら小学校で学んだうんちゃら魂を座右の銘の一つに絶対諦めないことを誓います。第2志望は検事です。被疑者を取り調べ起訴不起訴を定め被疑者に正当な罰を与え被害者の最後の砦になってあげたいです。小6で可愛くないな。また僕の検事になりたいと思った理由は検事が独断主義になったということです僕は事務官と協力し世の中を平和に保ちたいです。第3志望は弁護士です。
検事とは対照的な役職ですが司法試験を突破したという点では同じですし、検事を退職した後そのまま弁護士になるケースはそう珍しくないので検事という夢を叶えた後に弁護士になりたいです。そして最後は自衛隊の空軍です。陸軍海軍に比べると肉体的な痛みは少なそうです。やだな。舐めるなよ。肉体が有無を言うのではなく頭脳が高いものが出世するのがいいと思いました。必ず僕は夢を叶えます。中学はね、もうほんともうだってグループ組んでたからね。ああもう知ってるわ。でも一クラスはやっぱ人数少ないんだね。少ないですけど、俺基本少人数で入ってる。このガリさん知ってる。ね、だってかっこいい本当にそうだもん。これなんか入ってたのこれ委員会とか。いや俺入ってないと思う。あ、待って俺入っ、いやでも強制だったなこれ。一番よく見るやつ。これそういいじゃん。初めて見た。右上にあるやつ。右上にいるわガリさん。俺放送委員だったっけ？何入ってるの？確かに委員会は？何？俺はね、委員会？あ、代表員。代表なんかガリさんかるわ。代表員入ってた。俺代表委員長だったもん。委員。おおすごい。いろいろやって最後ここみたいな。そう、いや俺ずっと代表員だった。ああそうなんだ。いやなんかもう当時から匂ってるね。いやいや匂ってる。だいぶ匂ってガリる。節がね。だいぶ匂ってるけど。ほぼそのまんまだって。いいね、やっぱ卒アルってこうやって改めて見ると面白いね。面白いよ。確かに人と見るっていうのがねまたいいよねあ。とやっぱさ、知り合ってたとしても学校での一面とまた違ったりもするじゃん。そうそうそこが会話見えていいよね。これさ、他のグループの卒アルもちょっと見たいな。痛いな。聞かせてくれないかな。ヤバナの卒アルとか俺気になるな。あー気になるね。ヤバナの。やっぱ尖ってるやつ卒アルおもろいんですよ。面白いと思う。ピートがちょっと見てた。確かにコンピ気になるわ。コンピは絶対面白い。これから卒アル探偵やりますか？やろう。やろう。先輩と突撃コラボするときにそれでやる。卒アル警察やりますうんね。いいね。やろうやろう怖いだろうな。キセレさん好きか？卒業の皆様おめでとうございます。はい、おめでとうございます。こんな風にしてね、その何年後かにまた仲間たちで集まって当時の卒アル見返すなんて面白さもあるので、ぜひ卒アルは皆さんすかさずね、尖らず恥ずかしいよ。はい素直であればあるほどいいんですけど。あるほど卒アルは素直で。ぜひね皆さんこれからも楽しんでください。はい。ありがとうございました。バイバイ。